おぞす、いい佐藤です。まずはね、昨日の動画見ていただけましたでしょうか。結論、3月22日に札幌で、トークイベント開催しますということで、コメント欄でもねちょっと指摘いただいたんですが、会場の住所が間違ってるんじゃないかというところで、はい、申し訳ございません。間違っております。正しくはこちらになりますので、皆さんお間違いないようお願いいたします。8建築センターで地図調べていただいたら、そこは会場になりますので、お間違いのないようお願いいたします。はい、ということで、まだまだね参加者募集しておりますんで、希望者は今表示されている QR コードか、あるいは概要欄一番上のねリンクからお申し込みいただければと思います。ということで、本日は2月6日、現在時刻が11時40分ぐらいですかね。ちょっと午前中に会議があったんで朝一で行くことはできなかったんですが、まあね、昼頃からちょうどランチ終わったあたりからかな、参加できればなと思いまして、で今日はねちょっとサブグラウンドに張り付いてみようと思っております。今まではメイングラウンドとかね、サブグラウンド行ったり来たりしていたんですが、今日はちょっとあえて場所を変えずに、いろんな選手がねこう練習しに来ると思うんで、その様子を捉えられればなと思います。ちなみに沖縄来てからランニングを再開しましてというのも去年の8月ね、ファイターズが勝てないのはファンの走り込みが足りないからっていうねハッシュタグをつけてやっていたんですが、9月以降サボった結果、ファイターズが優勝できなかったということで、今年はねキャンプから走っていこうと思いまして、昨日までの5日間ですでに17.5 キロ走っております。はい、今日もね練習終わった後走れればなと思うんですが、沖縄の道はねこう海が綺麗で、今映像流れてると思うんですけれども、このブルーオーシャンをね、見ながら走ることができるんですが、走ってる当人はねなかなかやっぱりブランクがあるっていうところできついところではございます。ただこの、海沿いの道をね、僕と同様に走ってる中学生かな高校生がいまして、こう向こうからこう6人ぐらい来てるところね、こうはい頑張ろうぜっつって、じゃあ向こうもうえいって返してくれるような、そんなね温かいシーンもありながら、昨日は5キロ走ったんですが、昨日は暑かったっすね。かなり晴れている中でのランニングになったんで、北海道の6月ぐらいのね気温はあったかなと思います。当然ね都内の8月とかと比べたら全然まだ涼しいんですけれども、それでもやっぱ日差しあるとだいぶこう体力を持ってかれるなっていうところで、昨日がね5キロの平均タイムが1キロあたり5分23秒ですか。はい、去年の8月の後半はね記録見返してみると1キロあたり4分43秒とか走ってたんで、まあさすがにブランクはあるかなって感じですけど、1ヶ月後どれだけ速くなってるのかってところは楽しみだなと思いつつ、僕はこうやって動画にしたことによって、サボれなくなってしまったので、今月走り続けていきたいと思います。はい、それではキャンプ行きましょう。
野球部用の動画撮るわけ。二人のお席が。まだやっちゃんどんどん。丸くきれいにきれいに丸くならない。私もっと早かった。危ないから。過ごせないもんね。手前まで来いよ。喋ってくれないからもう。見てる間に自分のボールが飛んでる。しんどいこれ。
ナイスナイス。何してんね。何してんの。そうだね。固まるから。うわ、鬼だ。鬼すぎる。おお。うわ。
見えてたわ。見えてたわ。子供が。あれ、撮ったよねみたいな。